8ヶ月の女子です。最近、自分の毛がふわふわと空中に舞っているのを発見して驚いています。毛づくろいをしていると口の中に自分の毛が入ってくるし、寝床にも毛が落ちています。私の美しい毛がなくなってしまうのでは、と心配です。これは病気なのでしょうか？教えてください。心配無用ですよ。それは換毛期と言います。古い毛を脱ぎ捨てて新しい毛に生まれ変わる、我々が生まれ持った特別な資質です。毛が抜けても剥げることはありません。毛がない人間は羨ましがって部屋中の毛を集めますので、愛情を持って部屋中にばらまいてあげましょう。初回の換毛期はビビるよな。12년 전 거의。冷静に考えて、季節で毛の量変わるの天才やろ。人間の服に抜け毛つけるのが好き。